ないよ。むちゃん。ここで落ち着いちゃう。ワンちゃんは夜中にずいぶん泣いてたね。遊んで遊んでって言ってたね。どうしたポンちゃん、昼間は眠いから夜中に遊んでほしいんだよね。今日は小雨が降っています。空は真っ白。あとはもうだいぶ晴れてきたけど、山の方は霧がいっぱい出てました。自然だね。はい、そんなに寒いわけじゃないんですけど、ヒーターの前に猫が集っています。この安全なヒーターですね。ポンちゃんは完全にこのヒーターのこと分かったね。少し離れるとあったかいんだよね。直接触っても大丈夫なんだけど、少し離れた方があったかいっていうのが面白いね。よしよしされてる間に爪を切られたジャン君でした。左手はどうですか、ジャン君。お母さん。